皆さん、おはようございます。こんにちは。そしてこんばんは。なんと、バイトチームコンテストの結果が出ました。スプラトゥーンのニュースでね、堂々とやってくれるわけではないんですけど、この掲示板に今回の結果が残されています。俺の記録は220をちょっと超えたとこなんだよね。で、前回の記録が217ぐらいで、結構、シビアなとこまでやってきました。はい。207だっけな？なんかあんま覚えてないんですけど、今回の結果見ていきましょう。目指すは上位 5% の金をもらいたい。見た？見た？上位 5% いただきました。皆さん、上位 5%。はい、マッチングしました。時知らずいぶし工房やってきました。よろしくお願いします。皆さん、俺は 5% いったけど、みんなはどうだったかな？ 205 以上って書いてあったので、結構、難しかったよね。やっぱ俺友達と、やっぱフルパンやんないと、うまくいかないことが多くて。ノラ。ノラってオンラインで他の方とプレイやることノラって言うんだけど、ノラでやった時は、まぁちょっと全然記録伸びなかったり、やっぱ他の人に依存してたってこともあって、まぁ記録伸びなかったんですよ。なので、あんまり伸びなかったんですけど、みんなは一人でやったのかな？どうでした？って言ってもね、お返事はコメントぐらいしか読めないんですけど、とりあえず今日は、時知らずでもやろうかなと思いまして、仲間とね、お、こじゃけ強い、こじゃけ毎回強い。危ねえ、今やられるとこだったぜ。よいしょ。ナイスー。ちょっと真ん中で集めていくか。大丈夫かこれ。プレッサーは行かなきゃいけない。今回のバイトコンテストのプレッサーは自ら先陣を切っていきました。しかし、てかみんな行ったか。プレッサー多かったね。プレッサーと肩パッドが多かったんだよ、今回。鉄球がいなくてさ。結構やったよ、俺。もう12時間はやったね。2日間で。12時間はやったね。まあ、ノラドもやったし、一人で、痛い、あ、外した。ミスター、ごめん。ミスター、ここ倒す。はい、オッケー。キャンプむずいな、やっぱり。キャンプはむずいけど、でも当て方分かっちゃえば、十分。あ、助けてあげる味方、大丈夫か。俺の傘使って、あははは。翔太くんがやられた。いや、ナイス。最近、シャゲも、やろうねって思ってるんですよ。なぜなら、任天堂の、バイトチームコンテスト、オフラインのやつを出ようかなと考えているので、はい。大会に俺は出ようかなと。あれ、オフラインだよね？オンラインだっけ？じゃあ、大会出るために頑張ります。ということで、右に入れるね。ナイス、味方！左入れてくれた。待ってね。これは、正面から、あ俺が正面から撃つの遅すぎて、味方がもう、遅すぎて撃ってくれたよ。あ、これ邪魔だ。邪魔されてる。鮭に邪魔されてる。ちょ、倒しといた。雨は厄介だから、ちょっと倒しとこう。うい、倒した。オッケー。雨は撃たれちゃったけど、モップリン結構ダメージ威力あるから、鮭では結構強いかも。あー、コウモリと鮭のコラボレーションになれた。まあ、でも大丈夫だろう。あ、ありがとう。ゴム入れといた。一応動きが重いから、スパッタリ以外は動き重くなっちゃう。処理は多分できると思うので。あ、鉄球来てるな。鉄球来てるぞ。出て。あと7個。あと7個なら完璧でしょ。あと7個なら完璧 OK。ナイス。ヘビを倒して自分の力で倒しちゃえば、今ほんとモップリンをしっかり当てないとヘビ倒せないから、あとは味方を助ける。 OK。 結構運んでる。ワイドチームコンテストでも多い方だよ。もう終わっちゃったけど、いつも3ヶ月おきぐらいにやるから、次やるの3ヶ月とかだよね。楽しかったからまたやりたいんですけど、違うシナリオで。うん、なんかナイスしてくれた、カモンしてくれたかわかんないけど、ナイス。鉄球バイバイ。鉄
Thank you, bye bye。 これ俺鉄球のバッジ持ってないな。1万匹以上倒してる。欲しいな鉄球の。あ、頑張れみんな。おお、水が上がってくる。危ねえ、危ねえ。 あっち側行っちゃったけど別に行かなくてもいいよ。戻るか。こっちに撃たして俺が撃つとね。いけ。まあ、せっかくだし登って倒すか。はい、倒したよー。こっちもクーゲルで、クーゲルで倒したいけど、照射点モードが下手だな。はい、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 オッケー、ありがとう。ちょっと倒すの遅れちゃうね。で、一応ジェットパックあるので、もう行っちゃおうか。ああいうの倒しに行こう。先駆けで倒したって、敵がいねえ。敵がいねえ、もう塗っちゃうか、これで。塗れない、ごめん、ただ敵があんまいなかったら、まあ、倒せればいいんだけど。塗れない、塗れない、塗れない、塗れない。全然塗れないや。真ん中の柱倒すか。とりあえず邪魔なので。うわぁ。プレッサー行ってくるか。プレッサー倒すね。外周、おっと危ない。右側ね、もう一個入れてこで戻りましょう。あーあーあああ、そこにもいるのか。じゃあこっちも入れとくか。ほいほい。まあカバーはした。オッケーオッケー、簡単だ今日ね。楽なんだよね今日。楽なんだよね今日のサーモンは。あ、お迎えが来てくれた。なんか上にいるから上に投げてみた。倒した？ははは、ナイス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 。オッケー。スペシャル余るね。バイトチームコンテストと比べると簡単だ。ナイスみんな、ありがとうございました。まだまだいけそうだな。てか、鮭楽しいな。最近縄張りバトル、スプラ甲子園の影響でやってたけど。ね。鮭もいいね。はいよ、マッチングしました。時知らず。今日武器強いな。いつまでやってんだろう、この武器で。はい、よろしくお願いします。スバッタリー来たー。あー、さっき来なかったスバッタリー、やっとようやくここで来た。ここ強すぎるよ、この武器は。来たー、ラッキー。ラッキーですね。おっと、大丈夫か。大丈夫大丈夫助けといた。大丈夫か。とりあえず倒しといて。いやー、スパッタリ強いね、マジで。後ろからヘビか。これ誰についてるのか。俺のかな、俺かな。違う、味方についてるね。ターゲット味方だ。倒してあげる。まあ、これは倒して、後ろから、上から。はいよ。はい、倒しまーす。オッケー。次スパッタリやればな、バイトチームコンテスト。最高なんだけど。ねえ。普通に強い。一番強いと思ってる、俺は。一番強いと思ってるから、一番強いんだよね。スパッタリが。うなちゃん的カースト。うなちゃんカーストによると、もうこのヒエラルキーのあのピラミッドの頂点にいます。うわ、これ処理したいけど。タパ処理したいけど、一個だけになっちゃった。で、これもね、先にね、これ倒しとかないとね。おっと、あと一人、危ねえ！危ねえ！いいよ、大丈夫だよ。今やられてたらね、カタパに、みんなで終わっちゃってたから。ギリギリだった。あー、ボム入らなかった。はい、ここボム入れといた。で、しっかり処理しましょう。オッケーオッケー。スパッタリの時はスペシャル使わなくても温存できるので。なんか事故りそうで危なかったな。リスクマネジメントしなきゃ、死なないようにいかないとね。今みんなは見えないけどさ、俺のさ左目でさ、ある猫の瞬間を捉えたんだけど、うちの猫がさジャンプした時にさ、
足がうまく着地できてなくて、なんか机もだえてた。多分みんな見えないから何言ってんだこの人ってなってるけど、あ、先に使っちゃおう、これ先に処理します。強いのは強いの処理しておきました。あ、オッケー、これ寄せてれるね。これ寄せていこう。これ寄せよ。オッケー、寄せなくてもオッケー。どう拾おう。なんかバチコンやってると寄せるみたいな脳になるね。シャケってね、迎えに行くより迎え入れた方がいいって言ったらわかるかな。友達ん家行くよりうちに来てもらうみたいな感覚。スプラトゥーンでもね、このシャケでもね、やった方がいいんですよね。で、今迎えに行っちゃうと近くの隣の公園ぐらいまでしか行けない。ごめん、入らなかった。隣の公園まで行くのめんどくさいので、もうせっかくだったらもう直接家に来てもらうみたいな。わかるかな。この例え結構俺物の例えするの好きなんだけど、なんかみんなにちょっと、うえちゃんの例えはよくわからないかな。ちょっとごめん、よく何言ってるかよくわからないって言われるんだよ。俺の頭の構造が多分みんなには伝わっていない。みんないろんな脳があるから。そしたらそうなんですけど。あ、めっちゃ持ってきてくれてる、ナイス。さあ、M2 もクリアで、スペシャル1個使ったけど、使ったことによって安定したんじゃないか。あれ、ずっとね、残してると大変なことになるんだよ。また下じゃね、これ。上ですー。上ですー。どこだ、どこだ、あ、いた、こっちだ。迎え入れたいけど、仲間があっちにいるから。これは、こっち来てもらうしかない。OK。頑張ったよ、今。上げがね。で、これはパージして倒します。これってこ行ってこないかな。ナイス。お、大丈夫か。ナイス。ここもじゃあ傘で倒そう。出て。プレッサーはうなちゃんに出てくるか。厄介だな。うい。うい。オッケー。ねえ、プレッサー。プレ。プレプレプレッサー。プレッサーめっちゃ攻撃してくる。死んだか？プレッサー。あ、これ爆弾本当は連れてきたいな。ごめんね、みんな。あー、これちょっと倒したいけど、俺無理だから。敵に近いから敵投げよ。OK、上のは倒した。で、蛇が後ろ向くので、ここで後ろ倒しておいて。これ塗れるかな？塗った。OK。処理、真ん中の処理あんまり。うわー、プレッサーも。これ一回乗るまで行くか。オッケー。で、死んでもいいように、もうどうしよう。負けられないようにね。負けないようにね。はい。OK。じゃあここで入れて。これ、ここの黄色いやつに引っかかって。敵が死んでったな。ナイス、ベベさんクリア。いや、今回武器強いよ、みんな。カンスト目指せますよ。まぁ、ちょっと癖がある武器2個あるけど、いや、3個あるな。スパッタリ以外は癖があるけど、これ慣れたらね、いけるのってね。ってことで、皆さん、何パーセントかな？ちょっとコメントくれたら嬉しいです。みんなサーモンも頑張ってやっていきましょう。ありがとうございました。